はいどうも、ブンキャラです。みんなの意見で動くワールドやっていこうかなと思います。最近みんなの意見で全然動けてないけど、みんな意見書いてよ、お願いだよ。今回はですね、この間スライムトラップを作ってスライムボールが集まってきたんで、次は線路的なものを整備していきたいなと思っております。で、とりあえずはレールを集めたいんですけど、今回は無限増殖を使ってレールをとりあえず集めていこうかなと。よいしょ。でね、簡易的な液的なものも作れたらいいななんて思っております。よいしょ。じゃあちょっとやっていきましょう。さあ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 、やっちゃいましょう、やっちゃいましょう。とりあえずは無限増殖のレール的なものを作っていこう。よいしょよいしょ。コンパレーターを置いて、よいしょよいしょ。ここでクロックさせて、クロックさせるんだよねこれ多分。よいしょ、ほいほいほいと。ここに燃費をつけまして、でこうだけか。あ、こんな感じだったな。いや、なんかもう一ブロック、スライムブロックがいる気がするんだけど、気のせい。いるよね多分。ちょっと作り直すから。よいしょ。これって何列までいけるんだろう。意外と結構いけたりするんかな。よいしょ、ほい。よいしょよいしょ。これでどうだ。あ、いけてそうだね。よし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 。で、取りこぼしがあったら嫌だから、この辺にホッパー置いといてやろう。よいしょ。オッケーオッケー。これでちょっと放置しよう。こんなもんかな。もういいかな。もう結構なったよね。結構溜まったと思うんだよな。いや、これもホッパーの意味がない多分。あー、すごい。ありがてえ。ありがてえ。よしよし。うわー、めっちゃ溜まってんな。いや、これもう持ちきれねえ。持ちきれないぐらい溜まった。すごい一瞬だったのに。よし。オッケーオッケー。ジャングルとか、あっち行ったらジャングルだし、あっち行ったら砂漠だしね。駅とか作っとくのもいいかも。楽になるかもしれんしね。どっかに駅作ろう。ここ、馬さん。馬さん建設予定地だけど、こっちに作るのもありだしな。っていうか、そろそろサトウキビももう収穫いいような気がするんだよな。どうしようかな。家から出れるようにしたいな。こっち使ってないよね、あんまり。ここにさ、作ろっか。ここに駅を作って、いや、どうだろう。ここに駅作るの間違いかな。ここに駅作って、こっちから行けるようにする？どうしよう。でもこっちもったいないよね、なんかね。ここちょっと駅にしよっか。いや、ちょっと足場作っていこう。ここ駅にしよう。いや、でも上から敵来るかな。上から敵来たらやばいよね。いや、ちょっとそこ考えんといけん。でもここを使わないっていうのもちょっともったいないよな、絶対。あー、どうだろう。いや、ここ使いたいよな。せっかくだもんね。ここを駅の入り口にするわけで、もうちょっと先に作ればいいんだ。そうだそうだ、これを広げてって、もうちょっと先に作ってしまえばいいんだ。よし、ちょっと考えよう。しっかり考えて作ろう。よいしょ。うん、いい感じじゃない。いい感じいい感じ。こういうのしっかり使っていこう。よいしょ。うん、どれぐらいの広さいるかな。まあ、駅の建物の外観はちょっとまたみんなに意見を求めるとして、とりあえずシステムだけは作っとこう。うん、そうしよう。こっちから出発すると。で、空を走る線路にしよう。空を走る線路。うん、それがいいね。
よし、こんなもんでしょう。どうしよう。どうしようかな。こうやって、こうやって、こうやって、よいしょ。OK。あ、でもこれ、行く方向に向かって変えるのもありだな。ジャングルだったらジャングルの木。みたいな。あ、それいいね。それいいね。そうしようか。こっち砂漠に行きたいから砂にするとかにしようか。とりあえずジャングルと砂漠しか思い浮かばんけ。それでもちょっと作っていこう。これを。危ない。危ない。狙われてる俺、あそこから。砂漠。これを砂漠にしよう。んで、ジャングルあっち方面じゃけ、この辺にしとくかな。で、ここはジャングルと。うん、いいね。よいしょ。で、ちょっとこの辺は、仮で、ネザーレンガとか置いとこう。よいしょ。ここも仮と。そしたら、ボタンを設置と。よいしょ。いいっすね。うん、いいね、いいね。こんな感じでいこう。そしたら、後ろにブロックを置いて、リピーター。よいしょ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 。で、ここに赤い石を置いて、ブロックを置くと。よいしょ。よいしょ。よいしょ。オッケーオッケー。で、ここにもブロックを置いて、リピーターを。よいしょ。よいしょ。うん、いいっすね。そしたらこう来るから、ここにトーチを置いて、さらにリピーターがいる。よいしょ。よいしょ。よいしょ。で、ブロックを置いて、ここを階段状にしたい。よいしょ。うん、いいね。で、ここに赤石置いて、ここも置いて、トーチと。うん、いいね。これを何個も作っていきましょう。ほいほいほいと。うん、いいんじゃない。これで押したらつきっぱなしになるよね。ああ、いいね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 。よいしょ。おっと、さあ、問題はここからだね。で、ここにドロッパーとホッパーを設置して、アイテムを1個入れとくと。で、ここにブロックを置いて、ブロックを置いて、コンパレーターとリピーターでブロックを置いて、赤石でここをつなげると。よいしょ。よいしょ。よいしょ。ほいほい。ただこのままだと回路がくっついちゃってるので、ブロックを上に置いて、よいしょ、回路を途切れさせると。 OK、 いいんじゃない。で、ここにボタンと。で、これで例えばこれを押して、やっぱやめたっていう時にこれを押せばリセットされると。ここをレッドストーンでつないでやろう。よいしょ。一回リセットして、うんうん、いいね、いいね。どれか一個選択されるようになったね。よしよしよし、いいじゃん。まあ、この辺はこうやって閉じとけばいいもんね。よいしょ。そしたらちょっとブロック置いていこう。よいしょ。よし。で、ここにブロックを置いて、ここに穴を開けていきましょう。よいしょ。で、
レッドストーンブロックを入れて、よいしょ。ほいっと。ほいほい。ほい。ほいほい。ほい。ほいほい。ほい。ほい。よいしょ。間違えた。よいしょ。こんな感じだね。うん。これで下らせればいいか。うん、いいね。ってことは、ここに砂があってサボテンでしょ？上にハーフ置いて、ここ開けてかなきゃいけないのか。ここにディスペンサー置いて、ホッパーをつなげてやると。よいしょ。ほいと。で、ここにパワードレール置いて、よいしょ。うん。よし。まあ、ここはちょっと、この辺はお湯直そう。多分、もっといいシステムがあるはずだわ。とりあえずは、どんな感じかっていうのをね、作っとこう。よいしょ。まあ、これはこれでいいとして、いや、待てよ。ここはこうじゃないとダメだな。よいしょ。こうだな。で、ここにディテクターを置いて、ああ、これもう一個地面深さがいるな。もう一個深さがいるぞ。よいしょ。いや、意外と大掛かりになってしまった。意外と大掛かりになってしまった感がある。ちょっと一回ここ開けて。よいしょ。赤石を引いといて。この真下だね。見えないよ。よいしょ。あっちにつなげていかなきゃいけないのか。結構めんどくさい作業だな。ここブロックにしてリピーターでいいのか。で、ここ閉じといて、ん？これもう一個先いるな。よっ。で、ここを閉じて大丈夫かな？よいしょ。で、こんな感じにして、で、この下を通ってるから繋げていかなきゃいけないんだね。よいしょ、よいしょ。ほいほいほい。もうこのブロックいるか？これでいいかな。多分あっちのディスペンサーまで繋がったと思うんだけど、ちょっと怪しいね。よいしょ。とりあえずこれで出来上がりかな。うん。例えばこれをこうやって押したら、ウィーンってこっちに行けるみたいな。で、今こっちから線を引っ張ったのは、帰ってきた時に、よいしょ。こんな感じで戻るようにしたわけですね。よしよし。じゃあちょっとちゃんとね、機能しているか見てみましょう。ジャングルに行きたいなって思ったら、ここに行って、よし。これで右から3番目のレーンに行ってたら成功だよね。どこ行った？あ、落ちたのか。え？なくなった？
トロッコどこ行った？ああ、ま、止まってるわ。俺が乗ってないけ止まっとるわ。ま、こう進んでって、ほら、3番目行った。オッケー。で、ここを通ると同時に戻るんで、まあ、こう行けると。よしよしよし。いいね。いいね、いいね。ここちょっと勢いが足らないな。勢いが欲しいとこではあるね。よし。とりあえずはこれで OK かな、でも。あとは外観をみんなに決めてもらうと。よしよし。いや、いいんじゃない？いいんじゃない？いいんじゃない？試運転しとこうかな。じゃあ一番左側に行きたいな。よいしょ。ああ、完璧。完璧すぎる。よし。で、この先は繋げて、トンネルの中くぐらしたりしたらいいんだもんね。よしよしよし。いいんじゃないでしょうか。はい、ということで今回はね、レール、駅への第一歩、ちょっと進んでみました。駅の外観とかその他にも意見があれば、どんどん書いてみてください。ということで、ブンカラでした。バイバイ。